鈴木選手、まあ、以前、しゃべくり7でね、お会いしたときに、鈴木選手、結構天然だみたいなことをおっしゃってましたけど。鈴木がしゃべくり7に出演したとき、鈴木さんはどんな人なんですか。多分皆さんお気づきの通り、天真爛漫ですね。で、裏表が全然ないので、この本当にこのまんまです。はいはい。ごめんなさい、鈴木さんって天然だなーなんていう、そういうエピソードとかあったりします。このブラトップを後ろ前に着てきて、肩甲骨を守ってたの。現場に私とゆりかがいたんですけど、なんか背中に山が2つ膨らんでる。鈴木さん本人全然気づいてないの。分かんないです。でちょうど合宿中で「朝食会場それで行ったの?」って言ったら「うん」って。でも別に何も恥ずかしいとかっていう感じでもないんだ。あ、びっくりびっくりびっくりはしない。いや、こっちがびっくり。今大会中はなんか天然的なことやっちゃいました。いや、大丈夫だったよね。なんか意思間違ってたよね。意思間違えてた、どういうことです。ゆりか選手教えて、どういうことです。自分の使うその二投、投げる二投の石って決まってるんですよね。はい、で、琴美ちゃんが、わざわざナイトプラクティスで、これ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 って。言ってたやつを、なんかもう、とことん間違えて、今は予定に変えてるのに、間違えるんですよ。よくそれで、何もやってないって言えましたね、今。さらに試合前、鈴木のマスクが気になる藤沢。確かに何かマスクを上下反対につけていた。とがねくるエンドということになりそうです。そうですね、いい形になりましたね。先行のチームは有利な後攻のチームの得点を1点に抑えることができれば。さらに試合中着ていた上着を、投げたら怒られた。鈴木選手、なんか他にもあります、この一投とか。いや、いいんですよ、自分のあのスイープ良かったのよとかっていうのがあれば。なんかあったかな。じゃあ石間違えた映像入れときますね、鈴木さんのは。そうなりますけれども、はい、お願いします。お願いされちゃったよ。いいのかよ、そこで。